さあ、どうぞ行きましょう。これ終わったら一回遊びましょう。要は、これが低速前線。
ないことによって、うん、勢力を失うわけじゃないですか。はい、これが教育単位は、うん、何らかの力があるのかなって思って、でその力っていうのは一体どうして変わってくるのかな、計画と計測面積になるのかなっていうことから考えたのが僕の考えなんですけど、うん、こいつっていうのは徐々に北上するじゃないですか。北上することによって、うん、
のこいつの方が遅いだよ。まあその説明は大体いい、はい、そういう話ですよ。で、こいつの方が早いんですよ。早いのかどっかで追いつくじゃないですか。早いね。あんまり遠いところは全部追いつきませんけど、そもそも距離が違う、距離が遠すぎるんです。全部は追いつきませんけど、この中心付近は近いから、ちょっとこっちの方がスピード速いけど追いつきますよね。そういうところは出てくるよっていうのが原則ですけど、こうなると、こうなるんですよ。何が、その、なんですかね、あ、終わりに近づいてるなっていう感じなんですね。天気悪くするためには、やっぱり 何が、なんかその、この大気、暖かい方が持ち上がらないとどうしようもないじゃないですか。電気悪く、電気圧が電気悪くなるなら、最初言ってましたけど、ここにある水蒸気を持ち上げるんです。ここにある水蒸気が入っていけなくなるんですね。ここ閉塞しちゃったら閉じちゃった、こいつが調子に乗りすぎちゃった。さっき断面で書いてたときに、縦に切ったらこういう話じゃないですかって言ってくれましたね。はい、こうじゃねえかと言ってくれてで、大規模を通すっていうと、この高さの大規模しかここを押せませんよねっていう話でね。で、みんな一生懸命ここを押してくれりゃいいんだけど、みんな上行っちゃうから押すことも忘れて、とにかく自分たちがやることはここにいっぱい雨雲を作ることなんだという話になってしまうから、そっちに一生懸命になっちゃうから、ここを一生懸命進めることってあまり一生懸命になってくれないわけですよね。じゃあなかなか進まねえじゃねえか、こいつは。一方でこっちはですね、冷たいものは全部ここに来ようとするわけですよ。全部こっちが分かります。俺は冷たいっつってたもん、ここに、俺もここにいるっつってたもん、ね、わかります？これは圧倒的に、ね、違うじゃん、こういうことは。こんなんやられたらどんどん進まない、はい、だから、こっちはですね、もうこの瞬間しか雲を作れないんですけどね、これ決定的に違いです。でも進めるスピードは速い、この瞬間しか雲を作れないけど、このスピードが速いから、まあ、結果的にこういうこの範囲で雲が雨が降るんですね。で、例えばじゃあこいつが来た時って、降って2時間ぐらいですかね。だから朝こいつのせいで暗闇なのか、こいつのせいで結構ちょいちょい降り出したぞっていう話なので、その1日のこう全く変わるわけです。こいつはとにかく相撲の精神、緩やかなところでずっと広いものを作ってるんだから、まあ丸一日覚悟しちゃうんですよね、こいつが来たら。それはもう無理ですよ、もう無理ですよ。しかも乗ってるひらみたいなものを作るんだから同じ山のもので、こっちはですね、まあ通り過ぎるのマシで行きましたよね、2時間もする。そうすると、まあでも、とにかくこいつが早いんです。早いと追いつくとどうなりますから、こうなるじゃないですか、最近。わかります？もともとここは、あったかいものがここにあったから、雨雲できたのに、ここも冷たい、ここも冷たいんだったら、誰を持ち上げて使ってたの？持ち上げるやつがいないと、持ち上げられるやつ、持ち上げるやつ、両方セットになるから、ね、ことが起こるわけですけど、両方とも同じになっちゃったから、話が進まなくなっちゃう、行き詰まっちゃうじゃんって話です。それがここで起こるわけです。
いいじゃん。自分の明日に関わるもんって話なんですね。はい、まあ、ここまでがレポートに出てくる登場人物の大体の生い立ちですんで、まあ、それを知った上で、まあ、まず書いてみようよって話です。で、一回休憩しますけど、50分スタートにしましょうか。50分スタートで後半あと2半ね、今日おそらく一番盛り上がると思います。